各戸田にエアは息吹のさしもぐさ、さしも知らじな燃ゆる思いを、はけぬれば狂ぬものとは知りながら、なお恨めしき朝ぼらけかな、嘆きつつ一人ぬる夜のあくるまは、いかに久しきものとかは知る、忘れじの行く末までは固ければ、今日限りの命ともがな、滝の音は耐えて久しくなりぬれど、なこそ流れてなお聞こえけれ、あらざらんこの世のほかの思い出に、今ひとたびの追うこともがな、巡り会いて見しやそれともわかぬ間に、雲隠れにし夜はの月かな、有馬山稲の笹原風吹けば、いでそよ人を忘れやわする、安らわで寝なまし者をさよふけて、傾くまでの月を見しかな、大江山幾野の道の遠ければ、まだ踏みも見ず天の橋立て、いにしえの奈良の都の八重桜、今日ここの絵に匂いぬるかな、世を込めて鳥の空音は測るとも、世に大阪の席は許さず、今はただ思い絶えなんとばかりを、人捨てならで言うよしもがな、朝ぼらけ宇治の川切り絶え絶えに、現れ渡るせぜのあじろぎ、恨みわび干さぬ袖なにあるもの、恋に口なんなこそ惜しけれ、もろともに哀れと思え山桜、花よりほかに知る人もなし、春の夜の夢ばかりなる玉倉に、飼いなくたたんなこそ惜しけれ、心にもあらで浮世にながらえば、恋しかるべき夜はの月かな、嵐吹く三室の山のもみじ葉は、竜田の川の錦なりけり、寂しさに宿を立ち入れて眺むれば、いずこも同じ秋の夕暮れ、言うされば門田の稲葉訪れて、足のまろやに秋風ぞ吹く、音に聞く高志の浜のあだ波は、掛け地や袖の濡れもこそすれ、高砂の尾上の桜咲きにけり、富山の霞たたずもあらなん、うかりける人を初瀬の山おろしよ、激しかれとは祈らぬもの、ちぎりを期し佐世保が梅雨を命にて、哀れ今年の秋も犬めり、綿の原こぎ出てみれば久方の、雲いにまごう起きつ白波、背を早み
岩にせかるる滝川の割れても末に合わんとぞ思う淡路島通う千鳥の泣く声に幾夜寝覚めぬ妻の関森秋風にたなびく雲の絶え間より漏れいずる月の影のさやけさ長からん心も知らず黒髪の乱れて今朝は物をこそお前ほととぎす泣きつる肩を眺むればただ有明の月像残れる思いわびさても命はあるもの雨季に耐えぬは涙なりけり世の中よ道こそなけれ思いいる山の奥にもしかぞなくなるながらえばまたこの頃や忍ばれん牛と見しよぞ今は恋しき世もすがら物思う頃は明けやらで寝屋の暇さえ連れなかりけり嘆けとて月やは物を思わする過去違うなる我が涙かな村雨の梅雨もまだひぬ牧の葉に霧立ち昇る秋の夕暮れ何わえの足の狩り根の人よゆえ身を尽くしてや恋渡るべき玉のおよ耐えなば耐えねえながらえば忍ぶることの弱りもぞする見せ場やな小島の天の袖谷も濡れにぞ濡れし色は変わらずキリギリス泣くや下夜の寒しろに衣片しき一人かもねん我が袖は潮干に見えぬ沖の石の人こそ知らねえ乾く間もなし世の中は常にもがもな渚こぐ天のお舟の綱で悲しむ三好野の山の秋風さよ吹けてふるさと寒く衣うつなり大けなく浮世の民に覆うかな我が立つそまに墨染めの袖花誘う嵐の庭の雪ならで降りゆくものは我が身なりけ来ぬ人を松穂の裏の夕凪に役やもしおの身も焦がれつつ風そよぐ奈良の小川の夕暮れはみそぎぞ夏の印なりける人も惜し人も恨めし弾きなくよう思うゆえに物思う身は桃式や古き軒場の忍ぶにもなおあまりある昔なりけり